派だね。俺もぼちぼちやるとしますか。さて、ここが出発点だ。俺の器、天下で試そうか。俺に何の用だ。なあ、ここらで少し上を見てみないか。俺のこの立場、あんたにやるよ。おう、この俺に任せときな。呼びましたか？おめえ、俺の後を継いでみねえか。俺が見込んだんだ。絶対うまくやれるぜ。断れるわけないじゃないですか。引き受けますよ。もう気づいてるかもしれないけど、言わせてくれ。俺はあんたが好きだ。あんた、俺のことをどう思ってんだい。次に会った時聞かせてもらうよ。改めて婚礼だなんだってのも照れくさいね。まあ、俺が幸せにしてやるっつうの。何があっても私を離さないでくださいね。これからずっとあなたのそばにいられるなんて。俺を選ぶなんて、あんた見る目があるよ。さあ、二人で幸せになろうか。これで俺とおめえは義兄弟よ。お互い半端なところは見せられねえな。さて、何から始めようか。あんたと俺、二人なら何だってできそうだ。
俺たちは義兄弟になったわけだ。これからは遠慮も隠し事もなしていこう。気合入れてくぜ。俺たちの絆、戦場に鳴り響かせようや。一度立つぜ。俺たちを追いやったやつにでかい顔はさせないってのは。くそ、どこに逃げた。まだ遠くには行っていないはずだ。おいおい、ずいぶんと貯めたもんだ。まあ、俺たちが使って天下を治めればこのお宝も幸せってわけだ。まったく貯めすぎですって。ま、喧嘩には関係ねえけどな。仲間を食わすには大事なもんだぞ。おい、見ろよ、あいつが例の。ああ、戦場の死神ってやつか。おっかねえな。おめえのいねえ喧嘩なんて今じゃ考えられねえぜ。我ながら上出来ってやつです。ま、油断はしませんけどね。やるじゃねえか。おめえがいりゃ何が来ても問題ねえな。やるじゃないの。まあ、それが分かってるからあんたを護衛につけたんだけどね。
今夜の戦果はこんなもんでしたぜ。あるところからはどんどんむしり取ってやりやしょう。ここまで来て負けたら情けないからね。最後の戦、全力で勝利をつかもうか。いい町になったもんだ。これからももっと発展させていかないとね。やっぱ活気がある街ってのはいいぜ。そう思わねえか。まあ、繁栄の謝礼として受け取っておきますか。よく成長したもんだ。賑やかなのも悪くないね。木の裏には袖の下か。見なかったことにしますぜ。俺に負けるようじゃ遅かれ早かれ誰かにやられちまってたっての。
我ながらよく頑張ったもんだ。あんたたちもお疲れさん。まあこれからもいろいろあるだろうけど、よろしくな。さーて、こっからは喧嘩以上にたぎる何か見つけましょうや。ここまで暑い毎日だったぜ。天下取ったって実感はまだねえけどよ、こっからも気合い入れてくぜ。さあ行きますか。あんたの天下、みんなに喜ばれるものにしないとね。